僕はね、親父たちが何と言おうと、キエ、お前と結婚するよ。許さん、絶対許さん。道夫の考えなんかまだほんの子供。私より一つだけ年下であるだけなんだが、ダダを慰める立場になっていたせいか、そう思う。私は女中、向こうの親たちが騒ぐのも至極当然か。